もしあなたが雪山で遭難した時、生き延びる術を教えるという。まず長生きの枝を用意して、周りに雪を積み上げる。しっかり固めるため、雪だるまを作るように転がしていけという。このように大きな雪玉が完成したら、中央にあった棒を抜き、その真横から刺して2つの穴を開ける。上の部分に小さな枝を3本差し込んでいき、火をつけて穴に落とせば雪のストーブが完成する。雪なので溶けそうに見えるが、火の周りに氷のコーティングができて簡単には崩れないという。最初に開けた穴のおかげで火がよく燃える。雪山の遭難に備えて知っておくと命を救えるかもしれない。